本日早朝に二次予選結果の発表がありました。日本人の予選通過者は新藤美優さん、反田恭平さん、住野隼人さん、古見康子さん、小林愛美さんの5名です。この発表で一人足りない、間違いではと思われた方も多いのではないでしょうか。昨日初投稿したのが牛田智春さんでした。とても素晴らしい演奏でしたので、通過確実予想を出したところでした。浜松国際ピアノコンクールからショパンコンクール日本人初優勝候補の一人として本戦まで進むのは確実だと思っておりました。今回の通過者を見て、以前とはルールが変わってしまったというのが個人的な見解です。何がどう変わってしまったのかにつきましては、この後の動画にて解説をいたします。日本人ではありませんが、通るはずがないと思われた方が通過したのはなぜ。ショパンコンクールの審査員は過去の入賞者やショパン研究の学者などから構成されています。私はこれまで今回の各審査員の生演奏も聞いてまいりました。各審査員に高い点数をつけてもらう要素が必要となります。二次予選通過者23名は次の通りです。動画の内容につきましては、これまでの経験による個人的な見解となりますので、ご了承のほどよろしくお願いいたします。